ポーです。ミーです。やらげチャンネル、イエーイ。自粛期間ダイエットを続けてるんですけども、ちょっとここら辺でですね、ファスティングをラストに決め込もうと思いまして、断食ですね。そして、準備期間2日間、そして何も食べない時期が3日間、そして回復食が2日間、計7日間やるということで始めてるんですが、そんな中みんなは楽しそうに担々麺を食べております。勘弁してくれよ。パパはもう精進料理みたいな。ママの料理はヘルシーだから。準備期間中は、動物性タンパク質とか糖質を取ったらダメなんでって。なのでお肉とかは全然アウトで、そう、乳製品とかも良くなくて、お魚も、お魚はギリね。でも本当は豆とかお野菜とか、納豆今日買ってきて、そうそう、納豆だから食べてんの。パパ今鍛えてるやんか、鍛えてるからタンパク質は取りたいから、豆腐とか、うん、お豆さんとか、そういうのも取っていこうと思っておりますけども、はい。一回ファスティングやったことあるのよ、パパ、うん、なんだけど、その時ね結構体調悪くなったんだよ。でもう二度とやるものかと思ったんですけども、自粛期間中やし、うん、食生活結構制限自分でできるから、じゃあこんな時もう一回ぐらい試しにやっとこうかと思って、でやろうと思いました。じゃあ今、あー楽しそうに食べてる、うん、本当に美味しい。キャベツと豆苗の生姜スープで、こっちはオクラとメカブと、納豆とマグロ。こんなもん痩せるやろ、こんなもん。なあ。ママいつもこうやねん。痩せるやろな、パパ。痩せるって裏から言われてるよ。よう分かってるわ、うん、ファスティングはね、痩せるためにやるんじゃないのよ。体内の回復を目的としてるから。だからいつもね、刺激ある、めちゃめちゃ食べてんだ、ね、油分とかね、うん、お酒とか飲んだら胃腸がちょっとね弱ってるのよ。それをでもさ、それやらない人もいるでしょ。やらない人もいるよ。でもやったら胃腸の機能が回復して元気になったりとか、なんかアレルギーが治ったりとか、アトピーが治ったりとか。ムキムキムキ、ママ、ちゃんちゃんで食べた。うぐみ今やってた。私はおにぎり、おにぎり食べたい、うんうん、ご飯一つ分食べてないの。そうよ、これ終わったらもう存分に食べたらご飯。でもそれもね、すぐバーンって戻っちゃうから。うーくんはお茶を頑張って飲んでくださいね。頑張って、はい、頑張って、あっ、おにぎり言わないで、パパ泣いちゃうから食べたすぎて。パパの食欲は無限っていうことに。厳しいことをやって人間は強くなるんだ。うん、大きくなりなさい。グー君も大きくなりなさい、早く。パパぐらいになりな。いくらもないし、よく食べるからな。どう？でも食べるぞ。ね、ファスティング挑戦しようかなって思う人がいるかもわかんないで説明しておきましょう。準備期間中は孫は優しいっていうのが合言葉になります。そうなんですよ、食べれるもんが孫は優しいって。まーは豆、ごはごま、わーはわかめ、やーは野菜、さーは魚、しーはしいたけで、いーは芋。和食がめちゃめちゃ合うのよね。きのこ類とか魚類、野菜類、海藻、こんにゃくとかそこら辺の、もうとりあえずヘルシーなもので消化のいいもの、これを準備期間中に食べると。で、回復食はもうおもゆとかからスタートして、結構期間7日間とかやったらもうおもゆとかスタートするんだけど、3日間ぐらいやったら、まあおかゆとかちょっとの塩分の入った味噌汁の出汁の部分だけとか。胃腸がね、赤ちゃんの状態に戻るんだって。だから離乳食みたいなところからスタートするみたいな
感じで鳴らしていくみたいです。パパが赤ちゃんになりそう。そう、でも顔歌くみたいからな、パパは。やいやいやいや、かっこいいよ。やったぜ、嬉しいぜ。かっこいいよ。マジか、嬉しいぜ。めっちゃかっこいいよ。いや、それ歌くんがかっこ悪いみたいなことになるから、それやったら。え、ウーグもかっこいいよ。え、ウーグはかわいい。かわいい、かわいい。ウーグはかわいい。これがかわいい。え、めっちゃ乗ってて。なんでパパ、でもこの準備期間でもかなり食べ物抑えてるもんね、うん、めちゃめちゃ少なくしてるから、うんうん、これで痩せるよ。これやってるだけでも痩せると思います。ただ明日からの3日間はパパなんも食べへん。2日目ファスティング終了しました。体が重い。今日飲んだのはルイボスティー一杯、ピーチティー一杯、お水が2リットルぐらいかな、炭酸水とか飲みました。なんかね、2日目からね、すごい元気出るとか頭冴えてくるとか言う人おんねんけど、パパはね、体重い。ナナ、ふーちゃん、おとちゃん、疲れたわ。パパ疲れたわ。疲れた時は、シャキー。疲れた時は、シャキー。ふーとおとちゃん、双子コーデです。あ、いいね。パパもなんとかみんなにぎやかやからテンション高く入れるわ。パパもう一日頑張ります。頑張って、パパ頑張って。ファスティング3日目終了しました。今日はちょっと収録でフジテレビに行ってきて、パパは何も食べず、みんなはマクドナルドを買ってました。3日目はね、2日目よりもしんどくなかったの。食べへんことに慣れてきたのか、体がもうどうせ栄養入ってけえへんと思ってるのか。ただ立ちくらみめっちゃした。ちょっときつかったですけども、やっと明日食べれるということで、寝たら朝食べれると思ったらもう今ワクワクしてます。結構顔はすっきりしたと思うよ、うん、ないそんなに、うん、そんなにじゃない、めっちゃない、ちょっとめっちゃない、肉が。明日から回復食やっと食べれます。おはようございます。ファスティング3日間終了いたしました。あー、しんどかった。いや、でも喜んでくれてる、うたくんが。あー、やっと終わったということで、回復食に入ります。なんかファスティングはですね、回復食が一番大事なんですよね。ずっと、食べなかった後に何から食べ出すかっていうのがすごく大事で、その1食目っていうのがすっきり大根という、まあ、これが一番いいとされてるんですけども、それをちょっと今から作っていただきたいと思います。ママさん、はいはい、すいません、お願いします。はい、大根を昆布だし、昆布だしっていうかもう昆布だけやね。そうよ、3分の1だ。昆布？違う、大根。あ、そんな食べんだ、うん、よし、これ抜いて。ありがとね。あんま好きじゃないやつ入れます。もう全然好きじゃないし、大根なんか煮物でも美味しいやつでもさ、大体、うん、残すんだけど食べないか。それと梅だもん。もう好きじゃないもんだらけなんですよ。なんですけど、こんなに待ち望んだことはないで。本当？うん。細めにした方が。うん、絶対薄いく。ごめんね、本当にイライラちょっとしてたかもしれんけど。いやいや、そんな全然思ったより。あ、本当？全然なんか頑張ってた。すっごい自分コントロールするために必死やった、うん、だからイライラしそうになったらもう自分の部屋入って、そうそう、ほぼ部屋に行った。うん、昆布をつけただしで大根を煮ていって、ほんとにもう味もなしでしょ、整えるの。そう、ただただ素材の味のみで食べる。味噌、味噌をね大根と一緒に食べるの、うん、パパの聞いたよ、こんばんは、すっぴん。いやー、頑張れた、パパ。正直あれやな、あの、食べてない1日目が一番イライラしてたもんね、ちょっと、うんうんうん、ね、ごめん、ね、だーい、だーい。で、味噌の紹介を台本見てから紹介を、紹介だーい。いや、おどめじゃん。そうそう、あ、すごい、ちゃんとはめてる、すごいすごい。一回開けたのに、そこからはめた。いきますよ。
まずはその茹でた白湯を 300ml 飲むと、お腹がびっくりしないように。よいしょ、よいしょ。熱くなった。え、何それ？大根。あ、大根の味あるわ。しびわたる。1/4梅を。梅昆布茶や。梅昆布茶はさ、昆布の出汁めちゃめちゃ出てるやん。でもこれガチ梅や。白湯飲んだ後に 300g、 次は梅湯を飲みます。はい、ここで初めて塩分が入ってくるって感じやな。でもこれ塩漬けじゃないよね。味なしく。あ、梅の香りする。梅も好きじゃないからな。頑張れ頑張れ。確実に言えることは絶対体にいいです。お味噌つけて。あ、美味しい。それは美味しい。うまっ。うまっ。うまい。そんなに。いや、うまっ。うせえ、ハム食べたとこれ美味しいか、ほんまに。美味しい、美味しい。うまっ。梅もやっぱり塩漬け。今日お昼からはルーナシの味噌汁を飲めるから。ありがてえ。いや、ありがたい。好きに食べてるやん。いや、もう食のありがたみを超感じるよこれ。飲みました。これで 600cc 飲んでるってことだからな。この 300ml と大根1/3を食べるのを繰り返すんだって、うん、梅が洗剤の役割、うん、大根がたわしの役割して胃の中を掃除してくれる。だから全部ちゃんと取らなさい、うん、回復食1食目終了っていうことにします。回復食2食目でさ、一応アジアのもの食べれるのはいいよね。お米の味が美味しいんじゃない。味噌汁が楽しみ。回復食2食目、昼食はおかゆとうなしの味噌汁。いただきます。梅干し。マックの時に食べたさ。あー、味噌汁美味しい。塩分やな。はい、というわけで、ファスティング終了いたしまして、回復食も食べまして、体重の方がですね、3.55kg 減。もうすごいですよ。へこませるでしょ。いや、でもへこましたらこんだけになるってのがすごいんだ。すごい。パパこんなんなれへんかったら腹ボーンっていったもんね、基本的に。え、みゆそんなへこまれない今。へこまれないというわけで、もうダイエットも最後に向かっておりますけども、でもね、いい経験になりました。まあおうち時間としてね、まあ、自粛期間ぐらいしかできへんから。というわけで、踊り子さん、ありがとうございます。じゃあ最後に皆さんに、松陰寺さん、お願いします。また見てください。さよなら。この人燃やしてたから、かぶりかけています。